はい、どうもクォンタです。今回は初心者でもできるスラップ講座第2回ということで、前回ね第1回の動画を作ったんですけど、見ていただけましたでしょうか。前回の動画では2種類の動きを使って、なんかスラップっぽいフレーズ弾いてみましょうってことだったんですけど、皆さんできましたか？ちょっと難しかったですよね。そうで、今回はその2種類の動きに、さらに2種類の動きを加えて、またかっこいいフレーズを弾いてみようっていう講座になっております。なので、前回の動画がまだできてないよって方だったりとか、前回の動画まだ見てないよって方は、前回の第1回の動画を見てから、この動画を見るといいかなと思います。それじゃあ早速やっていきたいと思います。で、今回覚えてもらう、新しい動きは2種類になります。じゃあまず1種類目、右手のゴーストノートです。前回サムでこのボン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 って鳴らした動きがあったと思うんですけど、これの時に押し付けちゃダメだよって言ったと思うんですけど、今度右手のゴーストノートの時は押し付けるで離さない。そうするとパシュッパシュッっていう音が鳴るんですね。これが右手のゴーストノートの出し方になります。できましたか？そんなにこれは難しくないと思います。パシュッパシュッって置くだけですね、右手の親指を。次、2種類目なんですけど、これがちょっと難しくて、プルというものをちょっとやってもらいたいなと思うんですけど、プルっていうのはあれですね、プルタブのプルですね、弾くっていう意味ですね。で、どういう音が出るかっていうと、こういうバチーンって、これなんかすごくスラップっぽい音ですよね。そうで、ギター通常弾く時ってこういう垂直方向に引っ張るんじゃなくて、この肘の方向に指が抜けるようにギターを弾くんですけど、そうじゃなくて、このギターの表面にこう垂直になるような力の向きで弦を引っ張ってあげる。じゃあちょっと予弦でやってみましょうか。じゃあこの予弦のところに人差し指ちょっと引っ掛けて引っ張る、垂直方向に引っ張る。じゃあ今度5弦でやってみましょうか。5弦も引っ張ってあげる。で、6弦もバチって引っ張ってあげる、ね、そうするとこのバチバチした音が鳴るんですよね。これどういう風に使うのかってことなんですけど、例えばみたいな感じで、この今ブーブーバッバッバーのところ、ここのところで使いましたね。じゃあ今回新しく覚えた右手のゴーストノートと右手のプル、これを前回覚えたサムと左手のゴーストノート、これ合わせたなんかフレーズを弾いてみたいなと思います。こんな感じのフレーズになります。ではちょっとゆっくり解説していきたいんですけど、まず6弦を親指でサンピングします。これバチってなりますね。そしたら今度左手で6弦の1フレットをハンマリングします。そしたら今日新しく覚えた動き、右手のゴーストノートを入れます。そしたら次、5弦の3フレットを薬指で押さえたまま5弦をプルします。ここまでやるとこういう動きになります。今度は6弦の、開放弦またサムピングして、左手の人差し指で今度6弦の3フレットをハンマリングします。そしたら次、また右手のゴーストノートを入れて5弦の3フレットをプルします。そうするとこういう動きになります。動きは全く同じなんですけど、やるフレットが1フレットと3フレットじゃなくて、今度3フレットと5フレットでこういう動きをやるって感じですね。今度6弦をサムします。そしたら今度左手でハンマリングしないで左手のゴーストの音鳴らしてあげる。次に今度右手でゴーストの音、そしたら次左手の人差し指で5弦の2フレットを押さえて5弦をプルします。そうするとこういう動きになります。で、最後6弦をサムして左手の人差し指で今度6弦の5フレットをハンマリングして、今度右手でゴーストノートを入れてあげて、薬指で今度5弦の7フレットを押さえてプルしてあげる。こういう動きですね。で、ここまでを続けてあげると
弦になります。でこれ一つ一つは慣れればできると思うんですけど、このリズムの乗せ方ですよね。16秒でカウント取ってあげるとすごく分かりやすくて、1とか2とか3とか4とかって1とか2とか3とか4とか、これちょっと16文字になってますよね。でこれで、16分のカウントとして、これにフレーズ乗せてってあげるってやるとすごく分かりやすくて、1とか2とか3とか4とか、でこれが前半2個のコードですね。後半は1とか2とか3とか4とかっていうフレーズになります。ちょっとリズムの取り方難しいとは思うんですけど、ちょっとね頑張ってやってもらえたらなと思います。最後にもう一回だけ弾きますね。いかがだったでしょうか。第2回スラップ講座ってことでね、今回はちょっと右手のゴーストの音とプルの動きを入れたフレーズを紹介したんですけど、難しいですよね。うん、全然今日紹介したフレーズ弾けなくても大丈夫で、例えば1個目のコード、1個目のフルツトのところだけ練習するだけでも、この右左のゴーストの音と右手のサムとこのプルの練習になるので、これをウルテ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 ってこう、これをね練習なんかするといいかなと思います。ということで第2回スラップ講座でした。ごめんなさい、駆け足になっちゃったんですけど、でもし分かんないこととかあれば全然コメント欄だったりとか、インスタだったりとかツイッターで気軽に聞いてもらえたらなと思います。あとは個人でレッスンもやっておりますので、ぜひぜひね遊びに来ていただけたらなと思います。ということで、今日は第2回スラップ講座でした。ありがとうございました。コンタでした。